よし、みなさん、ザ・グッズ・ナイトです。今日の特別メニューは、ヘルメットが使ってるの人は、なんとか、スカルカップも、使ってると使ってないの人が、ちょっと、使ってないの方が多いけど、確かにジョットのやつから、ちょっと、説明のビデオですけど、今日は、3種類があるので、これが初めて、基地の中から買ったの、初めて使ったのやつ。これは、プロテックのヘルメットが使うの時に、このやつが買ったので、そのプロテックのヘルメットがちょっと大きかったから、トナックのフォームはちょっとスペースが空いてるので、このヘルメットが使っ、このキャップが使おうとあまり動かないになったから、もっと使いやすいになったので、ジョットのやつでした。これはこのシリアスのスコールライナーのやつんですけど、ヘルメットの下のとかスノーボーディング北海道にでもできるので、と確かに便利、そのままでも使ってもいいと確かにいい感じ、ちょっとかっこいいの感じが出るんですけど、悪くないですね。ヘルメットのシートに使ったらちょっと汗が取れると、もうちょっと涼しいになるんですね。これはヘルメットと使ったらちょっとだけスペースが狭いになるから、ちょっとヘルメットがもっともっと動きづらいになると超いい感じですね。それと、もしかして髪の毛が長いとかなんとかいろいろのスタイルあるいはこのキャップでヘルメットがもしかしてもっと使いやすいになるかもしれない。そう、そのままでも使ってもいいと、夜の時とかなんとか汗守るのために超いい感じですよね。これはだいたい1000円だけから超悪くないしね。普通の。なんとか、ビニーみたいけど、もっともっと薄いですよね。オリジナルは、よく前にあったけど、ちょっと、どこでもになくなったかわからないんですから、それから、また見つけられなかったから、最近まで、その時に、この、アンダーアーマーのヘルメットライナーもあるので、これがもっともっと涼しい。沖縄は何でもかんでも、ムシムシと暑いから、このアンダーアーマーのタイプはこのメッシュも上にあると、もっともっとなんとか暑いの場所が涼しいになるのためですね。なんとかアメリカのフットボールのためかもしれないですね。でもこれが使ったらもっとグレーの感じとか、このいつもアンダーアーマーの X が入ってると、これがヘルメットの下に使ったら、これでよく前より見えないと、後ろのシルバーがあまり問題ないです。耳がまだよく、アンプスとかソルデンとかフェルト、何でもかんでも使ったらまだ大丈夫ですよね。これもあまり動かない。でもこれは最初のよりもともと涼しいから、すごく使いやすいと、スペースはあまりかからないし、超いい感じですよね。じゃあ、これから第3番は、弟のなんていうか、元海兵隊の狙撃兵の仕事をやってるので、この特別のバルカルバはフログです。それ燃えづらいのやつとか、すごくいい感じのやつです。これも上にも砂漠が確かに暑いから、このメッシュも似てるのは同じですけど、全部が燃えづらいですね。じゃあこれでなんとか騎士のなんとかメッシュヘルメット使うのチェインメールみたいな感じ、でもすごくいい感じと、ちょっと CSGO みたいな感じです。これはなんとか中身も入れるとか、これは顔を守るし、耳守るし、この耳がカバーするから燃えづらいけど、なんか耳守るのやつ使ったらもうちょっとスペースかかると、ちょっとそんなに守らないと、まだ守れるけど、なんとか拳銃の音がもうちょっとうるさくになるみたいですよね。それのね、これが一番使いやすいと思います。すごくいい感じと涼しいと、ただ、燃えるより守るだけじゃなくて、太陽も日焼けも守るから、それで大切と思います。みんながよくサバゲーやりすぎと、夏とか沖縄いればいつもここがよく赤くなるから、
まあ大体服はロングスリーブがあるからあまり問題ない。手袋も使ってるし、で安全けど、いつも顔とか首とか守らないと日焼けになるから、ちょっと気をつけないと大変ですね。これもすごく薄いから、これもあまり壊れないとヘルメットがもく動きづらいと、もしかしてカメラとかナイトビジョンでも使おうと、なんとかあまり動けないの方がいいです。その顔ももし超暑いなればこれもできると、ああちょっと行きづらいね、ちょっといっぱい動いたら、でも誰かは、あ咳が出てる、汗も出てると、なんか店の中にも入れると、いらっしゃいませと、ああ咳出たらコロナウイルス安全、まあ、マスク本当に守るかな。ガスマスクもあるし、ガスマスクの方がいいんじゃない。でも、ただどこでも行けば、これを使ったら大丈夫ですよね。これがやっぱり一番好きのやつ。じゃあ、レビューは大体そこままでですよね。いきなり CSGO がやっぱりゲームしたいな。じゃあ、皆さんレビューはそのままで、なんとか質問あればコメントで、これはどこに顔で、eBay かな。これは顔の場所が見たことない、その最初の2つより。でもこれがやっぱり100%一番のおすすめ。何でもかんでもジョットのやつです。それなんとか朝の、みんながやっぱり朝にベーコンが作るんでしょ？ベーコンと卵とトーストがみんなが作るから、ベーコンはちょっと油が出るから、これも油守るし、素晴らしいんじゃないか。じゃあ皆さんビデオそのままでお疲れ様です。またウイルス終わるからすぐに騒ぎしようか。じゃあ、お疲れー。